8番山下拓海さん。何点か重複しますけれども、4点質問します。まずゴミの分別を徹底し、リサイクルの島を目指すということです。クリーンセンターは、金属や硬化プラスチック以外は全て焼却できるために、住民には分別する習慣がなくなってしまいました。私以前他の島へ行ってイベントで残った弁当をですね、片付けるときに、全部分けましたね。入れ物はここ、ご飯はここ、野菜類はここ、箸はここ、梅干しもここ、そこまでね、分けてくれました。その時にかなりこれはリサイクルをしてるのかなというふうに思いましてですね、焼却灰の中にはですね、燃え残った金属類が混入される作業員の手間がかかると聞いております。近年は食品廃棄物を飼料として加工し、循環させる事業が注目されております。八条では、農作物の肥料として食品ロス、生ゴミのリサイクルで地産地消を目指したらどうかなというふうに思います。焼却ゴミを減らすことでクリーンセンターの規模、負担、これ半減できるんじゃないかと思います。この地産地消についてはね、島でいろんな食料品を確保するということですが、先ほどの防災時の食料もですね、島はね、昔の島の人に学ぶということで、芋缶もこれ大量にね、作っとくんですよ。それでそれを備蓄としてね、救援してもらうってことなんだけども、当面の食料はそれで大丈夫じゃないかというふうに思います。災害時に贅沢をね、望むというのもちょっとどうかと思いますね。次に、地域の分割統合なんですが、先日の、自治振興委員の集いの中で200世帯以上を抱える地域の代表者から、世帯数が多くて自治振興委員のなり手がないとの意見がありました。確かに200世帯以上をですね、受け持ってくると言われるとちょっとゾッとするかと思います。これは各家族、新興住宅、集合住宅ですね、地域の、世帯数格差がですね、一気に進んだためだと思います。地域のつながりが昔からあればいいんですけど、気づけないうちに膨れ上がってしまったために、もう恐ろしいということになりましたですね。一方ですね、世帯数が減ってしまって、高齢化のために、地域活動にも支障が出ているというところもあります。地区住民の意見を聞きながら分割統合を進めていかなくちゃいけないかなと思います。今まで長い付き合いのあるところをですね、ちょっと分けるというとはなかなか大変かなと思いますけれども、これも防災に関わりますけれども、やはりはこういう地域がですね、どこの家に、具合の悪い人がいるとかですね、それみんな分かるわけですから、これはかなり重要なことではないかなというふうに思います。次に、千葉病院の医師看護師不足とカード決済についてです。以前から病院の医師看護師不足が深刻になっていますが、関係機関の協力を得ながらですね、もう一度今一つね、活発な募集活動を行っていただきたいと思います。先日聞いた話ではね、もう看護師さんも辞めることが多くて、病院としての手をなさなくなると、もしかしたらもう潰れそうになるということですね。それと他の看護師さんの負担が多くなって休めないというね、深刻な話も聞いております。それから、以前から要望されています治療費の支払いにキャッシュレス、カード支払いサービスを急いでいただきたいと思います。民間はですね、今キャッシュレスの不
推進をキャンペーンに貼って進めてますけどもね、病院の方がなかなか町の方がですね進んでいない。これは手数料を払うために、ちょっと進めないでいるのかなということも思いますけどもね、ですけど今時進めてもらってですね次にですね、火葬場に塩清めの流し台設置が必要ではないかと思いました。町営の火葬場ですのでね、火葬場での通夜、葬儀が増えてまいりました。火葬場の出入り口で清め、塩で手を洗う方も多いんですが、足場が悪くてね、雨の日とか、また大勢の時はですね、もう濡れながら、ポケット、試着、タオルを担当者が準備しなければならない。これも、地域の仕事で大変かなと思います。またタオルの使い回しというのはですね、ちょっと不衛生な感じもしますのでね、これも、これぜひ設置してもらいたいなというふうに思います。以上です。住民課長、はい、以上、1と4について答えていただきます。私からは八幡山下拓文議員の1項目目と4項目目をご回答申し上げます。まず1項目目、生ごみを資源化する施策の推進についてということでございます。まず八幡町におけるごみの現状を説明申し上げます。平成30年度の決算資料にも記載してございますが、燃やせるごみは平成29年度から118トン余り減少の2863トンとなってございます。続いて最初に新クリーンセンターの規模についてでございますが、生ごみを含めたごみ総量の減少傾向を勘案し、新クリーンセンターの8時間あたり現クリーンセンターの8時間あたり17トンと比較しまして、5トン減、約7割の12トンの処理能力の規模で計画してることはご承知のことと存じます。次に生ごみについてでございますが、平成30年度中に4回実施したごみの中身を分析したところ、生ごみ類の平均値は 12.9% であり、平成29年度に4回実施した平均値の 15.8% より量も割合も減少傾向にございます。ご指摘の通り、循環型社会を形成する上で生ごみを堆肥化し畑に返すことが基本であることは認識しております。その一端として家庭用の生ごみの堆肥化に資するよう、平成6年度からコンポストの対応を実施し、平成22年度には対応個数を2基に増加、25年度からはサイズ容量を最大200リットルから230リットルに増加させ、平成30年度は八王町ごみ処理問題協議会員の協力を経て、町広報でもご案内した結果、近年の約3倍ほどの231基の対応実績となっており、生ごみのリサイクル化に少なからずの効果があったと、推測しております。今後白色トレーおよび白色の発泡スチロールを資源ごみとして分別回収を増加する計画でございますが、現在も少なくない住民の方のごみ分別方法が正しく実施されていないことも事実でございます。分別方法の徹底等、町広報による啓発だけでは困難でありますので、八王町ごみ処理問題協議会等に諮りながら議会の皆様と相談し、八王町に適合した生ごみの処理を含めた全般的なごみ処理施策を進めてまいりたいと存じます。以上で1項目目の回答となります。続いて4項目目、八王町火葬場へ清め需要用の流しの設置についてでございます。平成20年10月から供用開始となった現火葬場建設の基本方針は、旧火葬場と比べ火葬場としての機能向上を図るとともに、宗教及び宗派の違いがあっても共通して利用可能な
機能を兼ね備えた施設として建設されました。確かに仏式の多くの方が清めの塩を火葬場の玄関先で使用されることは認識しております。しかしながら八丈町火葬場は仏式以外の宗教や宗派の方が火葬を行う場合にも遺族や参列される方が違和感や支障をきたさないような設備を基本としております。今後も全ての住民の方の利用に供するため、特定の宗教および宗派に供するための設備の追加または変更する予定は今のところございません。以上で回答といたします。総務課長。はい、議長。それでは8番山下拓海議員の、地区の分割統合についてお答えいたします。まずは自治振興委員さんの主な役割として大きく3つございます。1点目が町から町民の皆様への連絡事務の周知徹底に関すること、また2点目が町民の皆様から町への申し出やその他行政事務上の連絡に関すること、3点目といたしましてその他自治振興に関することということで、例えば街路樹等の関係ですね、街路灯が消えているとかそういうもののチェックとか、あと地域により青少年対策委員も兼務しておるところもございます。また、自主防災組織の中心を役割に担い手ということで、認識しているところでございます。そこで、ご質問の地区の分割や統合ということですが、過去におきましてですね、分割ということでは富士見一二地区から分割されまして新たに片瀬地区ができた経緯がございます。その際もですね、分割につきましては地区の実情にも配慮いたしまして地区の振興委員さんが取りまとめていただいたという事実もございます。で、当然のごとく地区の皆様の同意も必要になるということが大前提になりますので、まずその同意に基づきましてですね、手続きを取るというような運びになるかと思いますので、ご理解願いたいと思います。以上で回答とさせていただきます。病院事務長。はい、議長。8番議員、山下拓海議員の3番目の質問に回答いたします。医療スタッフの募集につきましては、東京都や大学病院、紹介業者、医療専門士等を通じて行っているところでございます。10月に薬剤師1名、11月に放射線医師1名を採用いたしております。看護師さんの募集に関しましては、新たな試みとしまして、実際に町立八丈病院の雰囲気を把握していただくために、航空運賃と宿泊費を町が負担して実際に病院を見学していただく事業を昨年度から行っております。また看護師さんの負担を軽減するためにですね、新たな職種、介護技能を持った職種の募集を検討しております。引き続き多方面に募集を行ってまいります。次に診療費支払いのキャッシュレス化ですが、国内だけでなく島内においてもキャッシュレス化が進んでいることを認識しております。患者様の利便性や利用状況、システム費用、手数料負担、導入時期を検討しながらですね、導入に向けて進めてまいります。8番。分かりました。いいですか。